横田めぐみさん、お父様、ご愁傷様でございます。今回めぐみ様、お父さんとお会いできなかったんでしょうが、大変辛い国で辛い思いをされて暮らしてこられたということで、大変かわいそうで涙が止まりません。めぐみ様、小さい頃から苦労され、今現在まだご苦労されていると思います。そんな中で心の頼りにしておったお父様はお亡くなりになるという大変なことになりまして、もういっぱい落ち込んでいるものと思っております。めぐみさんに頑張れのエールを送りたいんですが、あまりエールばっかりでは面白くないとは思いますが、めぐみさんにエールを送りたいと思います。横田めぐみ、横田めぐみ、横田さん、元気になってみんなにその明るい顔を見せてあげてください。横田さんのお父様、お母様もきっとお喜びになろうかと思います。ぜひその笑顔を忘れないで頑張って突き進んでいってもらいたいと思います。横田さんのご夫婦は、私もこの度は本当にご愁傷様でございます。安らかな眠りについていただいて、くつろいでいただきたいと思っております。めぐみさんのお父さん、お父さん頑張ったね、よく頑張ってもらった、あとは俺たちがやるから頑張ってくれよ。今回はご愁傷様でございます。